麻紐をほぐしていきます。こうやって麻紐を裂くような感じでほぐします。はい、どうですかね。こんな感じで足りるかな。そう、初めてやるんで下手すぎます。こういうのやってみたかったんです。面白いね。ガス派だったんですけど、こういうのもいいですね。すっごい下手。全部取れてる。まあでもつけばいいんですよね、とりあえずね。よし、カスも入れとこう。はい、じゃあこれがですね、今回 Amazon で購入したファイヤースターターなんで、これで焚き火をつけたいと思います。ファイヤースターターでつけるのは初めてです。はい、こんな感じですね。はい、結構太いですね。太い。こんな感じのやつですね。これでするんでしょうか。で、これが入れ物ですね。ケースもついてて、値段が1599円だから、火吹き棒もついてます。はい、ちょっとこれでつけてみたいと思います。これ結構ぶっといですね。この黒いのを取った方がいいんですよね。剥がした方が本当にいいんですよね。飛ぶかちょっとやってみます。お、すごい。この黒いのを剥がすとつきますね。じゃあやってみましょう。さっきこれほぐした麻の紐です。全部乗っけていいのかな。これを下にやって、このフェザースティックもどきを上に乗せて、ちょっと
細かいのもここにつきます。この麻紐の届いたところにこれで着火してみたいと思います。してみます。お、ついた。やば。結構早くつくな。初めてでもできちゃう。初めてでもできちゃう。レザースティックもどきのところについてくれればいいんだけど、まさかの初めてでもついちゃうかもしれない。これいったんじゃない？いっちゃったこれ。レザースティックもどきのところにつけた感じで、これついたかも。すっごい楽しい。けんな。ついてほしい。すごい。初めてでついたかも。ちょっと細いのつこう。よし。細いの作って。せっかくなんでこの皮膚希望を使ってみたいと思います。こんな感じでプラスチックのケースに入ってます。結構長いですね。こんな感じ。失敗。置かなきゃよかった。消えた。このフェザースティックもどきじゃダメか。悔しい。いい感じだったもんな。もう一回やってみよう。はい、ちょっと悔しかったんでまたこれ作ってもう一回トライしてみます。ちょっと急いでやったんで麻紐のほぐしがちょっと適当になっちゃいましたけど、これでやってみたいと思います。いや、次は来い。よし、行きます。行きますよ。よし。来た。ここまではいいんだよな。よし。ここまではいい感じなんだけど、さっきよりフェザースティックが上手になった感じがする。どうだろう。いい感じじゃない？いい感じじゃないですか。つけ。
お、今度はいい感じ。来たかも。いや、ここに乗せたらだ。行ってくれ。水の方行ける。よし、来たなこれ。これは来たな。よっしゃ。来た。やっと2回目でできました。いやー嬉しい。ライターとかガスでつけるよりもなんか喜びが大きいですね。いや、それにしてもこのファイヤースタートはすごいな。これいいですね。 Amazon でかなり高評価なんですけど、これが1500円ぐらいなのいいですね。コメリで買ったこのボカビンチョウタン3キロ、これをつけたいと思います。今日はこれでスキレットかなんかで肉を焼きたいです。よし、こんな感じだろう。焼肉屋さんのオガビンチョウタンじゃん。どうでしょうか。よし。おお、結構良さそうだね。しっかり整列してお行儀がいいです。はい、コメリで買ったオガビンチョウタンを入れたいと思います。よし、これつけてこうつくのに時間かかるけど気持ちいいんですよね、これね。これから肉焼きます。タスマニアビーフももステーキ用です。牛脂を入れて、
白い。